シロー、あ、いた。シローか。シロー、具合悪いの？あ、具合悪かったらそんなところに寝てないと思うわ。太郎、マジろ。死ぬか、やっぱり。マジろ。うん。シローみたいな、何も考えてないムキムキマッスルタイプの猫が風邪をひくとはね。まあ、何も考えてないかどうかは別として、脳筋タイプの猫がね、筋肉で考えるタイプの猫が風邪をひくことがあるんですね。それより一郎、今何時だと思ってんの？ 9 時半だよ、9時半。一郎。いくらなんでも、いくらなんでも、いくらなんでもでしょう。これは。あ、なんか、毛布がちょっと湿ってんだけど、一郎がくしゃみしまくったのかな。注射されてからやたらくしゃみ出るな、お前な。なんでだ、不思議だな。注射される、病院行く前は何にも起きてなかったのにな。もうなんか治ったと思ってたけど、一応行くかっつって言ったら、すげえくしゃみてるようになったんだけど。なんで？どういうわけ？ここに猫がいる。ゴロだ。おはゴロ。そういえば夜珍しくゴロが布団の中にいたような気がすんだよな。何時頃だろう、わからんけど。ね、ゴロ。昨日もなんだか寝苦しかったな。2時ぐらいにやたら腰があれで眠れんくなった。なのにその後めちゃくちゃ寝ちゃうんだもんな。不思議だ。はい、行くよ。チロ行くよ。チロ行くよ。はい、ごめんこれ。はい、猫。起きたよ。いつまで寝てんの？出てきた。
アレクサ、電気毛布止めて。はい。さて、黒は？黒もいた。迎えに行ったのか。よし、じゃあタロと黒のご飯を今出すからな。あ、洗濯機を閉めてるって言ったのに閉めてねえし。悪い人間がいたもんだよ。はい。水ね、はい、水ね。違うの。違うの。ちょっと、タロ飲みしてるよ、ほら、黒。タロ飲みしてるよ、ほら。黒？どうして黒？今、器洗うからちょっと待ってて。はい、食ってる、はい、食ってる。はい、行くよ。ほら、お待たせ。はい、ジロー。ほら。軽快な階段の登り方。そして、ジロー。お、ジローもなんか軽快だな。でもそっちじゃないから。ジロー。ほら。ゴロ兄が待ってる。よしよし。はいよし。はいよし。ちょっと。ゴロ？あれ？ゴロ？出てきた。掃除機ガチャガチャしたから逃げちゃったのこれ。掃除機ガチャガチャしたから逃げちゃったのこれは。はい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 もう口にするからね夜の。サンドほうれん草だよ。遅くなってごめんね、ゴロ。はい、ジロー。ご飯です、ジロー。ご飯、ジロー。ご飯、ジロー。ジロー、ご飯。ジロー、ご飯。ジロー。もうゴロに食べ終わるよ、早い。フィリックス食うの早い。あ、いや、ゴロ。ね。もうゴロに食い終わるわ。早い。ジロー、ご飯。ジロー。食うんだ。食わねえのか。ゴロに別なの出しとかないと。
きのための金だしクリーム送られてきてるから、金のだしクリーム食う？ほら、はい。乳酸菌入りだからお腹の具合も良くなるね、これはね。ナチュラルキスでも食うか、さらに。食いすぎかな。二郎にも出すから、はい。さてと、ワイも朝ごはんにするかな。よいしょと。入れそうしないと。太郎が太郎ボールで遊んでる？遊んでる。爪引っかかってんじゃん。太郎爪切ろっか。引っかかるほど爪が尖ってるならな。勘がいいな、お前は本当に。爪切り。太郎の爪切り、やっぱり尖ってる。タイガー太郎だからな。さっきこっそりかりんとうで爪研いでるの見た？お前。対二郎武器として文字通り爪を研いでいたのかもしれんが、ダメダメ。なんだこれ、変な形。何この爪。割れてるのか、割れてんのか。はいはい。わかったわかったわかった。どうしたのこの太郎。遊びたいの？遊びたいの？わかったわかった。はいはい。シロも太郎も太郎ボール大好き。あれあった。太郎ボール。はい。太郎。はい、わかった。はい。遊んでるね。あ、黒。黒もそういえば最近爪切ってなかったじゃん。はい。黒い猫の爪チェック。黒い猫の爪チェック。はい、爪。はい、見して。はい。黒い猫の爪チェック。ほら。あと、ゴロだな、ゴロ。あいついつもね、隠れて寝てるから。どうしたの、黒。黒ほどの優秀な爪切られ猫が。
太郎。はいはいはい。太郎。投げるよ。うお、来た。にゃーって。はい。あ、水こぼさないで。気をつけて。太郎。太郎、こっちに投げるから、ほら。太郎。太郎。太郎。ダメだ。あっちに投げることが起きた。もうこぼさないでって言ってんのに。ほら、舐めてる。めっちゃこぼれてる。めっちゃこぼれてんじゃん。あらら。これ、下から染みちゃう、これ。コロふみふみ終わったの？ふみふみしてるとこ取ろうと思ったら。んだろう。ほら。今日甘えん坊だこと。夜も布団に入ってきたし、さっきもずっと膝の上でね。どうしたのこれ。あれ、ジローは？これジローか？これ黒だよな。黒だ。あれ、ジローは？風ジローは？あいつのためにストーブつけてんのに。どこ行ったあいつ。いた。風次郎。いた。よし。どうだ。くしゃみ聞こえないな、寝てる間。まあ、ゆっくり寝てるんだぞ。起こしといてなんだけど。ストーブがついたら猫たちが動き出したが。いろいろ調子悪いんだって。太郎の煽りに動じない。そしてストーブか。これ寒いんか。ジロー、ストーブにまっすぐ向き合うなんて黒先輩に見習った姿勢。あら、太郎もなんか鼻がぐずって言ってるけど大丈夫かな。次郎、おとなしい次郎かわいいな。毎年寒いね。なんかね、寒いんだね。いや、実際寒いわ。猫だけじゃなくて俺もちょっと寒いわ。ゴロ次郎ね。太郎、黒暑いじゃない？暑くない？近すぎない？猫は。猫だからって。ね。よし、じゃあ、ご飯にしようか、お前たち。次郎五郎ご飯に。五郎、ご飯行こう。
チロはチロは微妙なのか、食欲がないのか、あいつ。ちょっとおとなしいな、今日は。ね。来たか？チロご飯。クロが来たよ。やめだよ、クロ。模様が似てるからって。ほら、チロ。太郎を牽制してる場合じゃないんだよ。ん？ほら、黒がわーって言ってるし。ジロー、ほら、おいで。ジロー。今日モンプチ出すから、はい。モンプチ出すから。ね。あ、来た。はい、はい、ちょっと待ってね。はい、はい。はい、ジロー。ゴロ。待ってたのね。ずっと待ってたね。よしよしよし。あれ、今日ゴロの爪切ったっけ？風邪をひいていても華麗なジャンプだな。いつぞやはずっこけたような気もするが。失敗から学ぶ姿勢か。偉いね。よし。じゃあ、明日のモロはと。よいしょ。朝ごはんをね、秘密にしとくからね、ここには。はい、ゴロ。モンプチ。ゴロ？はい。はい、モンプチ。モンプチだ。はい。ほぐししたて。白身魚グリル。はい。白どうぞ。白身魚グリルどうぞ。モンプチどうぞ。はい、ジローどうぞ。ジロー？ジロー？ご飯は？ご飯どうぞ、ジロー。ジロー？食欲ないの？ご飯だよ、ジロー。目つぶってる。目つぶってる。ジロー、眠いの？眠いの？ジロー。ジロー、ご飯。ご飯。ジロー。ご飯。いつもみたいによそ見したりあくびしたりしないな。ジロー、ご飯。ご飯。ご飯。ジロー、ご飯食べな。ジロー、ご飯。ゴロ兄食べ終わっちゃうよ。っていうか、ゴロ兄に食べてもらう？食欲ない？ジロー、ご飯。ジロー、ご飯。はい、ご飯ほら。ご飯だよ、美味しそうだよ、あったかいよ。ジロー、ジロー、ご飯。ジロー、ご飯。はい、どうぞ。モンプチだよ。はい、モンプチだよ。ジロー、ジローの好きなモンプチだよ。腹減ってない？ちょっと具合悪くなってきたのかな。今日ちょっとおとなしかったもんな、昼も。ずっと暴れてなかったもんな。
チロご飯、ゴロに食べ終わっちゃったよ。じゃあ残っても困るからゴロに食べてもらうから。ゴロもそんなにお腹もう十分食ったって感じね。ゴロニーが食べ過ぎるとあんまりちょっと心配なんだけど。チロそうか。まあ、しょうがない。ちょっと昨日張り切りすぎたやつ。お、にゃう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 言ってご飯ね。黒が出してって言うから水出したのに、もう飲まないんだったら閉めて。そして2階の電気消さないキャットを迎えに行くか。ドア開け係が体調不良か。どうお前たち。ジローはジローがサボテンに入ってる。マジか。ゴロが全部食ったの結局。ジローあらら。なんか具合悪そうだな、お前。いかにも。ジロー、下行こう下。あったかいから。どうしたクロは。ジロー、下行こう。ジロー。ジローずっとそこに座ってるね。寒いの？今日はおとなしいこと。ジロー。明らかに昨日頑張りすぎたでしょ。あんなにタロボールで遊んで。注射打って、風邪ひいて注射打たれた猫があんなに騒いだら、そりゃ、そうだわ。あれ、ゴロニーは ?2 階か。黒はここにいる。お前がなかなか2階でサボテンに閉じこもって降りてこないから連れてこようかなと思ってたところだったんだけど。よかったわ。降りてきて。これには2階なの？これには2階にいいかな。よっしゃ。ゴロ降りてきたな。よし。ゴロの爪チェックだ。
んまり尖ってないね、この猫の爪。うん。この猫あんま尖ってなかった。次郎の心配をする五郎。優しい五郎に抱くと。どう次郎、なんかおとなしいな、お前。元気ないのか？眠いだけ？鼻水出てんな。鼻水出てんな、やっぱり症状が。鼻水垂らしてる。うん。まあ、引きこもってないから大丈夫だろう。なあ、太郎。よし、五郎おやすみ。おやすみ、五郎。そして、太郎おやすみ。おやすみ、太郎。そして、次郎。こんなところに入って珍しいタワマンの中段に。まあ、やっぱり調子悪いな。さすがの次郎さんも。もう、くしゃみで濡れてる。次郎、明日俺7時に起きたいんでよろしく。よろしくだよ、次郎。ゆっくり寝て休むんだ。そして7時に起こすんだな、太郎。サメにホットカーペット入ってっからな。黒は階段の上で待ってたの？そう。なんで濡れてんのこれ、背中とか。なんで濡れてんのわかんないよ。はい、じゃあ一緒に寝よう。黒は最近毎日一緒に寝る猫だもんと。あ、電気してくるの忘れたわ。